の人たちが作ったものって美しいんだなって思ったりとか、やっぱり実際に見てみてカンボジア人の可愛らしさみたいなのをすごい感じることができて、女子大の皆さんがこうやってカンボジアと共にこう頑張ってこられてるっていう、その頑張れる機動力みたいなものを少し感じることができたのは、すごいあの勉強させていただけたなっていうふうに感じました。世界遺産を通じて、なんか人が人を育てることによってすごい目がキラキラしてるなっていうのが石川の方々を見て思ったんですね。カンボジアと日本の駆け足になれるよう頑張ります。ボランティアです。頑張ります。頑張ります。すごい年月と人手をかけてあれができて、それはまたすごい年月かけてこれ守っていって直していくっていうことで、皆さんの思いとそのここの現地の人たちの思いが本当に感動しました。その遺跡の修復を通じてですね、こういろんな国で方々が修復っていう、まあ一つの目標に向けて、同じ目標に向けてこう向かっていく姿っていうのをちょっとまあいろいろ垣間見ることができてですね、非常に勉強になりました。